場所の仕事の場所はいくつありますか？2つあります。1番は京都府、2番は施設、京都府という意味は何ですか？業者様の家に行って対応をする。対応をすることですね。皆さん、京都府の中でサービスの内容はいくつありますか？2つ。1番は身体介護。身体介護。身体介護の例えばは何ですか？身体介護の例えば日本語で身体介護。身体介護。例えばは何ですか？身体介護。お医者様の体について介護をすることですね。例えばは何ですか？食事。食事。入浴。例えばは何ですか？排泄。緑の服、排泄。散髪。他の大変感。寝る、起きるの産業語は何ですか？就寝。日常生活は京都府の中でありますね。日常生活の例えばは何ですか？日常生活の延長の例えばは何ですか？ヨタ様の日常生活について介護をするですね。料理を作ることですね。他は服を掃除。そうね。他は必要な買い物をすることですね。我々はその生活日常生活の大丈夫な場合、京都府はそういうのが欲しいのが地球圏の一番はその身体介護の身体介護生活施設のサービスの内容が何ですか？施設のサービスの内容は何ですか？すべて身体介護。すべての身体介護。皆さんの情報の時に言いましたね。身体介護。他のリクリエーション。お医者様についていろいろなリクリエーションの例えばは歌うとかそういうのそうね。他は外出のスポーツ。外出のスポーツは例えばは何ですか？歩いてお医者様のそうのお医者様の一緒に外に出て歩いてくるですね。Para solusi na sa luwa nga ma sa sige sa ke su na yo de ma pre su na yin ba ba